こんにちは、ワインブックスの前部です。いつもご視聴ありがとうございます。今回のテーマは世界の高級ワインになります。こちらになりますオーパスワンを解説をします。最近オーパスワンはかなりの人気で、インポーターさんから購入しようといたしましても抽選制なんですね。買おうと思っても買えないんですよ。今回はですね、運よく購入ができましたけれども、これに合わせましてですね、面白いニュースが入ってきました。アニメのサザエさんなんですけれども、ノリスケさんがサザエさん宅にいた時にですね、いいワインもらったんですよと差し出したのがどうやらオーパスワンだったらしいんですね。サザエさんにオーパスワンが出てきたんですよ。番組内ではオーパスワンという言葉は出てこなかったですけれども、ラベルを見ると確実にオーパスワンなんですよ。まあガチの高級ワインをノリスケさんがいただいたということではないでしょうか。ところでですね、あなたは高級ワインと聞いてどのようなワインをイメージをされますでしょうか。おそらくですね、まあいいとこ 95% の方はですね、フランスワインを想像されると思います。ロマネコンティとかシャトーマルゴーとかシャトーラフィットとか、まあ分かりやすい高級ワインは大抵フランスワインですよね。もちろんですね、ワインブックスの視聴者様であればフランスワイン以外にも高級ワインがあることはご存知だと思います。ですけれども、一般的に知られているワインということになりますと、どうしても高級ワインというとフランスワインになってしまうのではないでしょうか。では Google で高級ワインと画像の検索をしてみたいと思います。するとですね、パッと見てもですね、9割以上はフランスワインが並んでいることがわかると思います。ですけれども、その中に割り込んでいるのがあのラベルですよね。そうです、オーパスワンのラベルになります。オーパスワンのラベルちょいちょい見かけますよね。今回解説をさせていただきます、このオーパスワンをお飲みになられる際にですね、ただの高級ワインで終わらせるのではなくてですね、高級ワインの圧倒的多数の中に割り込んでいく、これがどれくらいのプレッシャーと孤独を背負うのか、ここまでを見ていただけるとですね、またオーパスワンの味わいが変わってくると思います。初めましての皆さん、僕はこのチャンネルの管理人です。難解なイメージのあるワインの世界をできる限り分かりやすく丁寧に解説をしています。もし気に入っていただけましたら、チャンネル登録高評価をお待ちしております。それでは今回のテーマは世界の高級ワインオーパスワンになります。ぜひ最後までお付き合いください。それでは早速行ってみましょう。それでは今回のテーマは世界の高級ワインオーパスワンになります。まずはざっくりとオーパスワンの総論を見てみたいと思います。オーパスワンはアメリカ、カリフォルニア、ナパになりますオークビルのワイナリーです。そのオーパスワンワイナリーのフラグシップのワインがこちらのオーパスワンになるということになります。このワインはもともとフランス・ボルドーのシャトームートン・ロートシルトとアメリカのロバート・モンダミの合作のワインです。ワインは典型的なボルドーの高級ワインの味わいになっていて、専門家の評価を確認いたしますと、ワインアドボケートではおおむね上限いっぱいの評価を受けています。この評価はボルドーの一級シャトーと比肩をしていますし、ヴィンテージによりましては一級シャトーを上回る評価も多いです。ちなみにですね、こちらのオーパスワンに関しましては2018年と2019年になっていますが、ワインブックスでは8万円を超える価格になっています。ブドウ品種は一般的なボルドーのブドウ品種を引き継いでいます。ですので、カベルネソーヴィニヨンを主体にいたしまして、メルローやカベルネフラン、プティベルドやマルベックをブレンドして作る、そういったワインになります。で、オーパスワンが世界でどれだけ知られているのか、これを確認してみたいと思います。こちらは世界の Google でのアルファベットでの検索数になります。このように見ていただけるとお分かりの通り、オーパスワンはスクリーミングイーグル、コルトン・シャルルマーニュ、ジュブレ・シャンベルタン、このあたりのキーワードと比較をいたしましても一番の検索数になっています。もちろんですね、オーパスワンに関しましては他の意味合いも含んでいますから、これを丸々受け入れるわけにはいかないですけれども、それでも一般的にかなりの認知度があることがわかると思います。この検索数は Google の検索数になりますから、まあ言ってみれば最大公約数の認知度と言っていいと思います。ではここからさらにコアなワインファンの支持を見てみたいと思います。ワインサーチャーで確認をいたしますと、このようになります。まずオーパスワンに関しましては、認知度に関しましては、アメリカワインの中ではダントツの一番になっています。そして世界のワインで見てみると上位15位になっていることがわかると思います。この15位というのはコアなワインファンの中の認知度と、このようにお取りいただけるといいと思います。先ほど言いましたように、世界の高級ワインということになりますと、ほぼほぼ 95% 以上がフランスワインなんですね。そこに食い込んでいるのがオーパスワンということになります。ではこのようにオーパスワンはフランスとアメリカの一流ワインの合作のワインなんだ、そして世界の高級ワインの中でもトップクラスに入る人気ワインなんだ、これがお分かりになったかと思います。人気とともにですね、評価に関しましても世界のトップを飾るにふさわしいワイン、これがオーパスワンということですよね。ではオーパスワンの時系列を検討してみたいと思います。オーパスワンはムートン・ロートシルトのバロン・フィリップ・ロートシルトとロバート・モンダビが1970年にハワイで会ったことに誕生があります。そして1980年に合弁事業を発表し、1979年の最初のヴィンテージを1984年にリリースをすることになります。これがどういうタイミングか
ということですよね。大きな目で見てみますと、1980年代は情報と流通が劇的に変化をした頃になります。流通で言うと、本当にざっくりと言うと、世界中のどこにいたといたしましても世界の高級ワインを楽しめる。さらにですね、1980年代1990年代はニューワールドと呼ばれる国々が台頭してきた年になります。1980年代に本格的に出てきたワインジャーナリストによって、ワインは一部の限られた人たちだけのものではなくて、誰にでも開かれたものになります。それまでブラックボックスであったワインの世界は開かれたものになって、誰でもワインの世界に触れようと思えばリーチをすることができる。このようにワインの世界は180度変わることになります。まずこれが一つ目のポイントだと捉えてください。そして二つ目のポイントが1973年になります。1973年はシャトームートン・ロートシルトがメドックの格付け2級から1級に昇格をした年になります。メドックの1855年の格付けはそれから100年以上見直されることがなく、そのまま放置をされていたんですね。まあ放置をするというか、格付けを見直すということになりますと話がまとまらないから、だから格付けをし直すことが実質できなかった。これが本音ではないでしょうか。ただしこれは別の見方をすることもできると言えます。1855年の格付けを放置をするデメリットよりも、仮に放置をしておいたといたしましても、権威性だったり伝統、これらを保持することができる、このように判断してあるから、だから1855年のメドックの格付けは現在でも有効だというふうに見ることもできます。そもそも格付けに関しましては、信頼性がなかったら有効にならないじゃないですか。多くの人が信頼するから、だからその格付けは存在することができる。ワインファンの多くは総論といたしまして、1855年の格付けを現在でも信頼している。だから100年以上経った現在でも有効だということになります。多分なんですけれども、100年以上前のランキングが現在でも見直されずにですね、かつ有効であるランキングってなかなかないと思うんですよ。少なくとも僕の知っている限りではないですね。こうなってくると、それだけメドックの格付けに関しましては伝統と歴史、権威性があるということになります。で、ムートン・ロートシルトに関しましては、その伝統と格式の塊であるメドックの格付けの中で例外的に唯一2級から1級に昇格をしたワインになります。つまり1973年にシャトー・ムートン・ロートシルトは世界一の権威と伝統を手に入れた。だけれども、シャトー・ムートン・ロートシルトはそこにとどまらずに世界に手を出すことになります。その一つ目がオーパスワンだったんですね。ではこれがどれだけのリスクを背負っているのか、ここを想像してみましょう。シャトー・ムートン・ロートシルトが2級から1級に例外的に昇格をした。これは他の2級シャトーからしてみたら通行の極みだったはずです。当たり前でしょう。他の2級シャトーもチャンスさえあれば1級に昇格をしたい、このように願っていたはずです。にもかかわらず、シャトー・ムートン・ロートシルトだけが一気に昇格をした。しかも世界にまで進出をするようになるのです。その相手はアメリカ、カリフォルニアワインですよ。当時カリフォルニアワインはフランスワインの2番煎じで、理性では頑張っているね、このように声をかけていても本音では小馬鹿にされていた、そんな時代だったのです。そんな相手と手を組んで、虎の子中の虎の子のボルドーワインを世界に出してしまう。これが面白くない人は決して少なくなかったはずですよね。ではこの状況の中でオーパスワンが失敗をしたらどうでしょうか。ムートの存在をよく思わない人からしてみたら、それ見たことかと袋叩きにする絶好のチャンスになってしまいます。世界のワイン生産者にすれば、なんだフランスワインでないとダメじゃないか、頑張ったってフランスには勝てないじゃないか、このような絶望を発信をすることになってしまいます。こんなプレッシャーとストレスがありながらも、オーパさんは希望にかけた、そして賭けに勝った。これがオーパさんということになります。実はオーパさんは最初の数年間は期待通りの評価を受けていませんでした。ですけれども、コツコツとした努力が奏功し、1990年代に入る頃には急激に評価を上げることになります。そして2000年に入る頃には世界のトップワインに名を連ねることになります。現在はですね、本当にトップ中のトップの評価、メドックの1級シャトーの評価を上回る年も多いです。世界一の伝統と権威のプレッシャーを背負って、それを見事跳ねのけたワイン、このようにオーパスワンを見て、今度オーパスワンを味わってみてはいかがでしょうか。はい、いかがでしたでしょうか。今回は世界の高級ワインオーパスワンでした。僕がオーパスワンを表現するときによく用いるキーワードが社長ワインなんですね。まあ、社長ワインの中でもどちらかというと、ベンチャー企業の社長さんが夜な夜な六本木で飲んでいる。これがオーパスワンのイメージなんですね。まあ、これが当たってるかどうかはわからないですけれども、ですけれども、うんうんと頷ける方はいらっしゃると思います。もちろんですね、オーパスワンは今回紹介したような伝統も格式も兼ね備えた本当の一流の高級ワインになります。その上で、やっぱりアメリカのワインなのか、どことなくスマートなイメージもありますよね。価格に関しましても8万円ということになりますから、まあ、出そうと思えば社長さんが出せない金額ではないかもしれないですね。ですけれども、もう一歩踏み込んでみますと、今回ご紹介したようなドラマがありましたし、そのドラマがですね、ワインの味わいに影響を与えているのかもしれません。それが社長さんの心を捉えているのだとしたら、なんか素敵じゃないですか。まあ僕には無縁の話ですから、想像でしかありませんけれども。それではまた次回の動画でお会いしましょう。